ジーカス。おお、バッターナンバー。さあ、アウトナンバー。よいしょ。ここね、あのね、松本さんね、一つの、はい、まあ、懸念材料で、頼むがやっぱり冒頭からそうですよね。はい、ここが安易にドライブしたところを長野がよく、ね、見て、はい、ノールックからヒットが自分で行くか、中山に渡した、中山ドライブ、ね、バウンドバス合わせた、リーチバックシュート、クーリー選手がですね、インサイドで、非常によく頑張ってきてからちょっと流れが変わりましたですね。なるほど。エサトンがクラークに対して指示を出した、そのクラークにボールが出る、クラークとマーフィー、空いたところに入った中東、渋田中へのドライブ、リバウンド久保田です、ファストブレイクに行く渋田、おー、よく見ていました、素晴らしい合わせ、久保田から最後チェックディアロー、これでディアロー6得点、ただシュートは決まりませんでした、まだ6点差、ボニフェイスから、そしてゴールにつけて、ここですね、オールラウンダー同士のマッチアップですが、ラベナが振り切って、さらにパウンパス、そして太田合わせる、ラベナ選手のこの、さらに一度ボール入れたいですね、外側だけの、ね、ボールが動いてるのが、浮かせてまたトラビス、ね、こういうプレーですね、逆にこれをやりたいですね、インサイドで体を張ったプレーですね、ブースが、ダブルチームでいきます。囲まれていますが、ゴール下、回して決めていきました、マーシャル、富山新加入、富山としては初の復活選手、あ、その3番に渡る、ゆっくりと構えて、スリー決まりました、失敗を消している富山ですが、いや、今日入りいいですね、まあ、3番選手のスリー、2本は大きかったですね、久保田が早く、ドリブルで持っていく、久保田義明、振った。フリー作っていってマシューライト、最後はディアロー、まあ、多少ちょっと強引ではあるんですけども、はい、かなりアップテンポに早いですよね、攻め方がね、今日ね、これが中東というプレーを見せました、野崎、さあ早速スリーを決めてきました、狭いところでいくルーク、いや、名古屋は昨日同様野崎選手から展開作ってますね、そうですね、今日最初のスリーポイントは落ちました、そしてあっという間に入ってアリウープ、今の展開です、ラベナガからのパスを空中でキャッチ。